デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。Thermomix TM31 の E52 エラーに直面した場合、まずは冷静に対処しましょう。このエラーは、ジャーの接触不良が原因で発生することが多いです。まず、必要な工具を準備します。ドライバー、トルクスドライバー、そして清掃用の布を用意してください。N 最初に、Thermomixの電源を切り、ジャーを取り外します。ジャーの接触部分を慎重に確認し、汚れや異物がないかチェックしてください。必要に応じて、清掃用の布で優しく拭いてください。N 接触不良が解消されない場合、内部を確認する必要があります。次に、底面のネジを外して、カバーを取り外します。ここで、内部の配線やコネクターをチェックします。特に、ジャーに接続される部品の配線が緩んでいないか確認してください。N これが難しいと思われる場合は、ご自宅での集荷と配達サービスを提供していることを覚えておいてください。専門の技術者が自宅に訪問し、問題を診断します。N 配線の確認が終わったら、すべての部品を元に戻し、ネジをしっかりと締めます。ここで注意が必要なのは、ネジを締めすぎないことです。過度な力で締めると、他の部品に影響を与える可能性があります。N 時に、Thermomixを再起動し、エラーが解消されたかどうか確認します。もしエラーが続く場合、修理前の見積もり提供を行っている専門のサービスをご利用いただくことをお勧めします。N 最後に、すべてが正常に機能していることを確認できたら、ジャーを再度取り付けてください。これでThermomix TM31は、元通りに動作するはずです。もし何か問題があれば、電話不要、移動不要で、義務のない専門診断を受けることができます。デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。